お疲れ様です、吉谷さん。まあ、お帰りなさいまし、お疲れ様でした。やっぱり吉谷さん、デスクから語りかける姿いいですね。車からもね、出張感が出ててとってもいいんですけども、移動してるなんかその躍動感があって、まあ、今回ね、そのモチベーションっていう話が結構続いてるんで、私からもね、またお送りしたいんですけども、自分のためとかね、皆さんのため、誰かのためっていうのね、私そういえばね、正直言うとあんまり考えてないんですよ。強いて言えば好奇心でやってるんですよね、何もかも。ネットビジネスやったらどうなるんだろうとか、40からでもできるかなとかね、 YouTube 上げてみたら誰が見るんだろうとか、なんか好奇心で全てやってるんですよ。この角度の動画上げたらどうなるかなとかね、こんなアクションしたらどうかな、セミナーやったらどうかなって、100万円の商品売れるかなとかね、30年ローンやったらどうかなとかね、そんな好奇心なんですよね。だからね、自分のためとかお金のためとか仕事だからとか誰かのためっていうのは、その2の次3の次ぐらいなのかなって正直思うんですよ。だからね、なんか感じるままにやってきたらこうなったって感じですよね。で、私の人生の前半は感じるままにやってきたら怪我ばっかりしたみたいな感じなんですけども、今はね、感じるままにやってくると素敵なものに出会えたりとかね、感動や感謝ができるようになったりとか、いい感じで動いてるなと思いますよね。で、しかも私はね、もう一回ぐらい転落するんじゃないかなって覚悟もしてるんですよ。なんか順調すぎるなと思うんで、神頭魔王師って言いますけども、調子のいい時って結構ね、転落する可能性が大きいんですよね。だから大怪我をしたりとかね、悲しみに暮れたりとか、裏切られたりとか、全部一切合切持ってかれたりとか、その警戒をしてるというよりも覚悟はしてますね。警戒はあんまりしないんですよ、私。どっちかっていうと失う覚悟をいつもしてるって感じです。で、できれば失わない方がいいなとも思いますし、防御しようかと思うんですけども、ただやっぱりね、私ね、どんなに惨めなところからでも、まあ、いつでもね、また這い上がってこれるだろうなっていうふうな、自分の人生を振り返ると自信はありますね。どんな状況からでも勝ち抜いていけるみたいな。で、元気がない時は私はしっかり休みますんでね、あがかずに。もう転落するんだったら、もう転落を身を任せて転落を楽しむみたいな感じですよね。まあ、ですので、モチベーションと言われてもね、実はないのかもしれないですね、私はね何なんでしょうね、もうね、モチベーションモチベーションって言いますけど、マインドセットとかね、私はね、自分が言うほどモチベーションはマインドセットに依存してないっていうところかなと思います。さあ、それではね、今回はモチベーションの話からちょっと離れてですね、好奇心というキーワードが出ましたんで、私がね、意識している、そのかきくけこでいきましょうかね。かきくけこ、まずはね、かなんですけど、考えることなんですよね。私はあんまり深くは考えないんですけども、考えることは癖にしてるんですよ。シミュレーションですよね、考えるっていうのは。こうやったらどうなるかなってことをちょっと先を考えています。でも、その考えに別にとらわれません。考えたらすぐ忘れます。それでちょうどいいかなと思います。考えとか計画に束縛されないようにはするし、ただね、変更があるからといって計画しないわけにもいかないんで、まあ、消極的に、計画している、考えているっていうところかなと思います。次、かきくけこの木なんですけどね、ピタゴラスイッチみたいですけども、木はね、気にするななんですよ。あんまり深く気にしないですね、どうなろうとも。まあ、どっちでもいいかみたいなところがありますし、確率が高い方を求めてもそうならない、確率の低い結末を迎えることなんていうのはね、山ほどありますんで、まあ、それでもいいかっていうところですよね。まあ、全力を尽くせば、あとはね、結果が表に出ようと裏に出ようと全て受け止めて、次に向かうってところですよね。まあ、人生っていうのは勝負の連続、選択の連続ですから、いい時もあれば悪い時もあり、勝つ時もあれば負ける時もあるんですよ。まあ、それはだから覚悟してるんですよ。精一杯やったけども何にもならなかったなみたいなところも受け止めないといけないなと。あれだけやったのに何なんだよっていうふうな憤りとか不満は持たないですね。まあ、精一杯やったけども結果が出なかったなと、次行こうかみたいな感じですよね。だから結果が出ない失敗っていうのも精一杯やったから分かるんですよ。やらなければいいのか悪いかすら分かんないんで、結局止まってるだけってなってきますんでね。で、かきくけこの苦なんですけども、苦労を楽しめってことですよね。苦労してるなと思った瞬間に面白くなくなっちゃうんですよ。で、よく人言いますよね、自分は昔こんな苦労していた、こんな大変だった時期があったんだよって言いますけども、それね、酔いしれてるんですよ。まあ、はっきり言って聞くに耐えないかなと思います。まあ、聞いてはあげますけどもね。だから苦労は自分が苦労してますって主張するものじゃなくて、周りの人がその話を聞いておもんぱかるものだと思ってるんですよ。思いやるものね、あ、大変だったですねと、ご苦労されましたねみたいな感じでね、敬意を捧げる言葉だと私は解釈してるんで、自分で苦労してましたってことは自分で自分にね、敬意を捧げてくださいっていうふうに尊大になってるところだと思うんで、私はね、
苦労したというよりもその楽しませてもらったっていうふうな考え方ですよね。這い上がってくるとかどん底に落とされるとか勝負に負けるとか全部ね、楽しいなと思いますね。痛みも楽しみですね、あとはね、かきくけこのけなんですけども、ケチをつけるなってことなんですよ。あの人がやったことにケチをつけて、先ほどの苦ですけども苦労を楽しめ、自分は苦労してもういろんな経験をした自分はすごくすごいんだ、でも他の人がやったことはなんだあんなの誰でもできるよとか、俺はもっとすごいのを知ってるぞみたいな感じでね、いちいちケチをつける根性がありますけども、それも私はなくしていこうと思うんですよ。ケチをつけるなってところがけになります。そして最後がね、子なんですよ。これが好奇心ですよね。どんなことにも好奇心を持っていけと。逮捕されて牢屋に行った時も好奇心を持って、あ、本当にこれ脱出できないのかなと、あ、こんな素材でできてるんだ、あ、休憩時間はここでみたいな感じですね。もうね、その好奇心なんですよ、すべては。いいものも悪いのも自分が良いと悪いと判断してるだけで、自分が感情を自分で作ってるだけであって幻想なんだと思うんですよ。現実は何も動かないし、現象は一つなんですよ。常にその一つの現象に対して解釈が無限に発生して、その解釈の無限の中で自分が何を選択するかなんで、私は好奇心を持ってね、何事も見ていけばいいかな、体験していけばいいかなと思っております。結婚生活ってどんな感じなのかなっていうような好奇心でもありますし、奥さんを喜ばせたらどういうふうになるのかなっていうのも好奇心でもありますしね、子供が1歳になったらどうなるのかなっていう好奇心もあります。10歳になったら、20歳になったらとかね、そういう好奇心もあったりとか、自分が、体が不自由になったらどういうふうになるのかなっていうのは、そんなね、まあ嫌ですけども好奇心もあったりするんですよ。まあ、そうなると、例えば YouTube でですね、体の不自由な方がどういうふうに人生を楽しんだのかなというふうに検索にもたどり着いてきて、あ、こんなに前向きに明るく生きていくことできるんだみたいなね、すごくものを教えられたような感じもしたりとかしますね。ということでね、私はね、モチベーションあんまり気にしてないということなんですよ。マインドセットももしかしたらね、マインドセットの講義とかありますけども、言うほど気にしてないですね。私はだから常にその時のノリとかね、なんかこう心ですよね、心が動く方向に進んでるって感じですか。この心ってのはね、自分自身のようであって手がつけられないじゃじゃ馬なんですよ。私が理性的にしようと思っても感情的に動いて、心がね、どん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 向こう行っちゃったりとかしますし、悪いことをしないようにしようと思うけども、悪い言葉が出てしまったりとかね、この心っていうのは自分の中にあるのは確かなんですけども、もう一人の自分というかね、得体の知れない存在で、私にも制御できない時があるんですよ。まあ、ですので、その心っていうかね、感情っていうものを私はその理性を構築すること、学びを得ることによって制御できるように徐々になってきたかなってことですよね。本当に私はね、10代の頃はね、すぐにね、パンチが出てね、本当カッときたらね、暴力で解決って本当に本気で思ってたんですよね。恐ろしいことですけどもね、あの時ね、ぶん殴っちゃった方本当申し訳ありませんでした。再会することはないと思いますけども、どっかでね、私の動画を見たら、ぜひね、復讐しに来てください。私は抵抗しませんので、あ、適度に抵抗した方が殴りやすいと思いますので、その際はね、このほっぺた、鼻、ほっぺた、この3箇所ですね、鼻はやめてください。今この年で鼻が潰れると治るかどうか自信がありませんので、このぐらいですかね、ほっぺたぐらいだったらいいかなと、ボイーンとね、やっていただければと思います。まあもうやらないと思いますけども、なんかね、その感情をね、今理性とかが支配してきたかなっていうところですよね。だからまああんまり怒ることもないし、悲しむこともないし、なんか五感が制御できるっていうのも寂しいですね。なんかもっとね、直情的に動ければいいな、まあ、それが熱く動けるのがスクールウォーズの世界、青春なのかなと、若さなのかなと思いますよね。くそー悔しいですみたいなね、あまりないですね。まあ負ける時もあるさみたいにね、もうなんか冷めちゃってますよね、そういう意味では。もっとね、悔しいみたいなね、憤る気持ち、まさにレイジがこの心の中に起きてくることがあればいいなと思いますけども、結構内側から湧き出るものっていうのは静かに私は燃えるタイプですね。ブワーッとね、作業に向かうっていうかね、あんまりこの他者に感情をぶつけないっていうことですかね、自分の内側に感情を、まあ、ぶつけ返してるっていうんですかね。そう考えていくと、私のもう一人の私、その心に対して感情をぶつけてるのかもしれないですね。まあ何言ってるのか分かりませんけども、まあ、かきくけこだけ覚えててください。考えること、気にするなってこと、苦労を楽しむってこと、そしてケチをつけないこと、好奇心を持つこと、以上ですかね。この5点の書きくえこということでございます。まあ吉谷の流儀っていうのもあるみたいですけどね、
現在167話、私のかきくけこたった5話みたいなねとこでございます。はい、では行ってらっしゃい。